はい、10年前の自分にメッセージを送るとしたら、あの頃もオタクだったよね。このちょっと待って、違うでしょ。ちなみに10年前にハマっていたそのアニメだったり、10年前は多分ハバネの錬金術師、はい、おー、いいですね、いいですね、ハマってましたね、うん、あとはテニスの王子様とか、うんうん、ジャンプ系、なるほど、少年漫画。ちなみにアニメにハマった、まあ、漫画だって二次元にハマったきっかけの作品とかって、きっかけの作品は公共支援エウレカ7。あ、はいはいはい、はい、そうだったんだ。そう、まあ、最近おすすめのアニソンとかありますか？最近おすすめ、最近ではないですけど、私の中で神的なアニソンになっているのは、うん、パニポニーダッシュのルーレットルーレット、うん、OK、 聞いてみます、うん、誰も知らないよ。ちょっとこれは松井玲奈さんに聞きたいんですけれども、松井玲奈さんが付き合いたいと思うキャラクターは誰ですか？ですね、落語真珠のヤクモさんです。ヤクモさん最近ちょっとブログの方で拝見させていただいたんですけど、熱愛発覚かというファンの方からの指示が、熱愛したいしたい。どんなところが魅力的ですか？もうね、本当にね、なんかあのね、ちょっとサチの薄そうなところとね、ちょっとね、締めっぽいところとね、はいはい、あとね、髪型